皆さんこんにちは、助産師のしおりーぬです。性の話をもっと気軽にオープンにというテーマでいつも動画をお届けしているんですが、今回もオンライン両親学級の続きをしていこうと思います。はい、今回もですね、妊娠中期から後期の方向けにお話をしていこうと思うんですが、今回のテーマは出産の流れと周囲にできるサポート、そしてお産の時に受けるかもしれない医療的な処置ということについてお話をしていこうと思います。はい、妊娠後期になってくるともうそろそろお産も近づいてきたりして、実際にどんな流れで動いていくっていうのが大事になってくるのかなとか、もうお産ってどんな感じになっちゃうんでしょうっていう不安をお持ちの方もいらっしゃるかなと思いますので、今回は実際のお産の流れをイメージできるようにですね、お産ってどんな風に始まってどんな風に終わるよっていうこととか、あとはその段階に合わせて周囲の方にはどんなサポートができるのか、そしてこのお産の流れの中でもしかしたら受けるかもしれない医療的な処置ということについても知っておくと少し不安が和らぐかもしれないので、お伝えしておこうと思います。はい、では早速お産の流れについてお話をしていくんですが、まず最初に経膣分娩の場合のお話をさせてもらって、その後帝王切開の場合のお話をしていこうと思います。ではまず早速経膣分娩の流れなんですけど、37週から42週までの期間を正期産って言って、その間だったら赤ちゃんいつ生まれても大丈夫ですよっていう状態になってくるんですけれど、経膣分娩の始まり方って大体2種類に分かれます。陣痛から始まるパターンと破水から始まるパターンですね。で、大抵の病院ではその陣痛とか破水ということが起きたら病院に連絡を入れてくださいっていう制度になっていることが多いかなと思うんですけど、まあ、そのタイミングの指示っていうのは医療機関によってちょっとずつ異なります。なので今回はこう代表的なというか一般的によく言われている基準をお伝えするので、細かいところはご自分のお産をされる産院さんの決まりっていうのを参考にするようにしてください。で、まず陣痛の時ですね、陣痛っていうのはこうお腹がキューってこう収縮縮まるっていうのと同時に痛みを伴っているっていう状態を陣痛っていうわけなんですけど、その陣痛が10分おきに規則正しく来るようになったら病院に連絡するっていうのが結構一般的な基準として言われています。これが経産婦さん2回目以降のお産の方だったりすると経過が早く進んでいく可能性があるので、まあ、15分おきで連絡くださいとか言われる病院もあったりするので、それは医療機関の指示に従ってください。この陣痛の間隔ってどうやって測ったらいいんだろうっていうと、こう陣痛ってこう波があるんですね。なんかこう痛くなり始めて、あ、一番痛いってところがあって、こうふーっと収まっていくみたいな、そういうこう波があるので、痛くなってきたっていうところで一回こう時計を見てもらって、でその波を過ぎて収まった、でまた会いたくなってきたっていう、その次の波が始まったところでふっと時計を見てもらって、まあ、それがこう10分おき10分間隔ぐらいになってたら、あ、ちょっと連絡しようかなっていうふうに思ってもらったらいいかなと思います。でよくこう陣痛アプリってあると思うんですよね。陣痛の間隔を測るためのアプリがあったりするんですけど、まあ、あれは使っても使わなくても私はどっちでもいいかなと思ってます。っていうのも、あのアプリを押すことにすごいこうね熱心に集中してしまって、なんかそっちに意識が持ってかれちゃうみたいな方もいらしたりするので、まあ、それだったらそんなにこうねコンマ何秒とかそんなに重要じゃないので、痛みが来たなと思ったらふっと時計見て、でまた痛みが来たなと思ったらふっと時計見て、まあ、その時にだいたい10分っていうことが分かれば特に問題ないので、ちょっとなんかそっちに集中しちゃうわっていう方は時計見てたらいいでしょうし、まあ、どうしてもこう記録を残しておきたいという思いが強くてですね、その押したりするのが特に苦痛ではないという方の場合にはアプリを使ってもいいのかなと思うので、そこは好みでいいかなと思います。病院に電話をした場合もですね、じゃあ今すぐ病院に来てくださいって言われるパターンと、お家が近かったりとかしてそんなにすぐに来てもらわなくても大丈夫だなっていう時には、もう少し自宅で様子を見てくださいとか、じゃあ間隔が5分以内になったらもう一回電話もらっていいですかとか、そんな風にこう指示を返されると思いますので、医療機関の方と相談をして打ち合わせをしてもらえたらいいかなと思います。でそういう風にこうちょっとずつ陣痛が始まって、まあ、例えば、まあ、10分間隔ではないんだけど痛くて寝れないなとか、もうこう10分間隔で電話したんだけど5分になるまで待ってって言われたなとか、そういう時はですね、お家でじーっとしてるのはちょっともったいないです。それこそ陣痛がどんどん強くなってきたりするとですね、ご飯とかあんま食べるのしんどくなってきたりするので、そのやんばりとした痛みがちょっとあるぐらいの段階でですね、まず食べれるご飯は食べておいてほしいなと思います。実際こう分娩台に
乗ってからもうカロリー切れですみたいなね感じになってしまうと自分も辛いかなと思うので、おにぎりとかなんかこうちょっとでも口にできそうなものは食べる。そして、撥水をしていなければお風呂入って OK です。出産をした後すぐには入浴っていうのはちょっとできないんですね。なので、1日2日お風呂入れなくなるかもしれないし、あとはこう体をねじんわりと温めることでお産をよりスムーズに進めてくれるっていう効果もあったりするので、もし余裕があれば湯船にお湯をためてお湯に浸かってこうしっかりお風呂に入っておくっていうのもねいい過ごし方かなと思います。あとはこう痛みが出てきたなと思ったら、最終的なこう入院準備の確認ですね。ちゃんと診察券あるかな、母子手帳あるかな、保険証あるかなとか、必要なもの本当にちゃんと全部持ったかなとか、そういうこう荷物をチェックしたりしながら陣痛が進んでくるのを待つというのがいいかなと思います。あとは撥水ですね。撥水って何かって言ったら、こう赤ちゃんを包んでる膜ですね、そこがちょっとピリッと破けて中に入ってる羊水、お水がちょろちょろと外に出てくるようなことを撥水と言います。で、撥水っていうともう風船がパーンと弾けるみたいにお水がジャーって出るみたいなのを想像されてる方も結構いたりするんですけど、それ勢いがいい撥水ばっかりでもなくって、本当に尿漏れと区別が難しいような、こうちょっと動くとちょろちょっと動くとちょろみたいに漏れ出てくるような撥水っていうのもあるんですね。なのでちょっとこうナプキンが水っぽいなとか、これは尿漏れなのか撥水なのかどっちなんだろうって思うような時はですね、こう自分で止めようと思って止めれるのがお小水なので、自分で止めようと思って止めれるかって試してみたりとか、あとは結構お小水ってアンモニア臭というか特有の匂いがあったりもすると思うので、そういうこう小水っぽい匂いがするかしないかとか、そんなところで判断をしてもらえたらと思うんですけど、もし分かんなかったら遠慮せず医療機関に相談をしてもらっていいと思います。っていうのも、撥水をしていたらですね、もし陣痛が来てなかったとしても産院に行く必要があるんですね。こう撥水して膜が破けてる状態だと赤ちゃんに感染症がね起こるようなことがあったりするので、撥水ってなったらすぐに入院してくださいっていう病院もねあったりするので、区別が難しい時は連絡をして指示をもらうようにしましょう。あと時々質問があるのがおしるしですね。おしるしっていう出血があるような時には連絡した方がいいですかっていう質問があったりするんですけど、お産の時期が近づいてくるとこうね織物にちょっと出血が混じったようなネバネバとした血液ですねが出てくることっていうのは結構あって、それがおしるしっていうんですけど、少量の出血で、こうネバネバとした赤かったり茶色かったりするような少量の出血であれば、それはお産が近いサインっていうだけだったりするので、特に急いで病院に行く必要はない場合がほとんどです。ただその出血がサラサラで、あとはこう生理用の普通のナプキンがいっぱいになるぐらいとか、だいたい生理2日目3日目多い日ぐらいの量のサラサラの出血があるとか、ただその出血と一緒にお腹の激痛、すごく強い腹痛を伴うような場合には、ちょっと医療処置が必要なトラブルが起きている可能性もあるので、そういう量が多いサラサラの出血、すごく痛いお腹の痛み、そんな時には様子を見ずにすぐに病院に連絡をしていただくといいと思います。でそんな風にして実際に産院に移動をしてですね、お産になるぞとなった場合に、お産が始まりましたっていう状況っていうのが、こう陣痛が規則的に10分以内で来るようになった時っていうのを、はい、ここからお産スタートですっていう風に、ね、数え始めるんですね。でそこから数えて、だいたい経血分娩っていうのは初めてのお産の方で平均16時間ぐらい、2回目以降のお産の方でだいたいその半分8時間ぐらいかかるというふうに言われています。でその中でも一番長いのが分娩第1期って呼ばれる時期で、それは陣痛が規則的に10分以内に始まってから子宮口ですね、赤ちゃんの出てくる出口、子宮の口の大きさが10センチも全部開くってことね、全開大になるまでの間のことを分娩第1期って言って、その期間が一番長いんですね。だいたい初産婦さんで12時間とか、計産婦さんでその半分とかかかってきます。で陣痛の間隔っていうのも最初は10分おきだったのが、ちょっとずつこう8分おき、7分おき、5分おきっていう風にどんどんこうね間隔が狭まっていくんですね。でそのお腹の張り、そしてホルモンに反応して子宮口の柔らかさがどんどん柔らかくなっていって、その相互作用
でその出口がどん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 じわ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 開いていくという時期が分娩第一期になります。でこの分娩第一期はですね、なんかこう病院とか、まあ、助産院とかお産をする場所に到着するとなんかもうねじっとしてなきゃいけないってなんか思うかもしれないんですけど、全然そんなことはなくって、普通に起き上がって飲みたいもの飲んだり食べれるもの食べたりしてて OK ですし、あとやっぱお腹が痛くなってくるので壁とかに手をついてこう腰をねゆらゆら振ってたりとか、あとはこうパートナーの方とか付き添いの方に腰をさすってもらったりとか、あと可能であればその腰を温めてみたりとか、こうそんな風にねこう少し動いてみたりとかさすってみたりとかしてる方が痛みが和らいだりすることも多いんじゃないかなと思うので、あんまりこうじっとしようっていう風にねしないで、あの普通に過ごしててもらうのが一番ですね。で痛みがどんどん強くなってくると結構多くの方が息をねうんって止めちゃうんですね。ただ陣痛がギュって強くなってくると赤ちゃんの呼吸も結構しんどくなってきたりしてますので、お母さんがしっかりと息を吸ってあげて酸素を赤ちゃんに送り届け続けるっていうことがね結構大事になってきます。まあ、その赤ちゃんの元気度合いっていうのは助産師とかがですねこうお腹にモニターって言って赤ちゃんの心拍と陣痛の感覚とか強さっていうのを測る機械を時々つけて、そのモニターを見ながら赤ちゃん元気かなっていうふうにしっかりチェックしてるので、そこはね安心いただけたらと思うんですけど、その赤ちゃんが元気な状態で出産を終えられるようにですねしっかり呼吸をするっていうのが結構大事になってきます。で人って息を吸おうっていっぱいしちゃうとこうね過換気というか過呼吸みたいになりやすいんです。特にねこう痛みに対して恐怖心が強かったりとかこう不安に思ったりパニックに、ね、なりそうな時とかって特にこう吸うっていう動作にねすごい集中してしまうと過換気みたいになっちゃうので、大事なのはね息を吐くことですね。人って息吐くと自然に吸っちゃうようにできてるので、痛みがわーってきて息うって止めちゃいそうになるんだけど、そこでふーとかはーとかあの歯行の音って息をね吐きやすいので、はーとかふーとかほーとかでもいいですけど、まあ、なんかこう声を出しながら息をね長く吐く、細く長く吐くっていうのを意識してもらうことがいいかなと思います。で付き添いの方ですね、もしあの陣痛室とかでパートナーさんが立ち会われたりとかする場合、まあね今はちょっとこうコロナの影響とかで立ち合いがなかなかできないなという状況もあったりするんですけど、まあ、陣痛室までもし入れたりする方がいらっしゃるような場合にはあの腰をさすってあげたりとかですね、腰を押してあげたりするとちょっと痛みが楽になることがあったりします。腰っていうと結構皆さんねこう背中のすぐ下こうねこの辺りとかを想像されるんですけど、もうちょっと下なんですよね。これ結構お尻のちょい上ぐらいというかもう骨盤っていう感じですね。お産の時って骨盤もねぐーっと広がってくるのでこう骨が広がるような痛みとかもねあったりするんです。なのでその骨盤あたりお尻のちょっと上ぐらいの腰をこうね手のひら全体を使ってちょっとこう押すような感じでぐーっとねさすってあげたりとか、あとはこう手のひら全体でぐーっと押したりとかね、まあ、そういうことで痛みが紛れることもあったりするのでぜひサポートしていただけたらっていうのと、あとねずーっと口でふーとかはーとか息を吐いてたりするので結構喉が渇くんですね。口が渇くんです。なのでペットボトルに直接つけられるストローとかあったりすると思うので、そういうのつけてあげて陣痛のこの波がね収まったタイミングで、あの陣痛って必ずこうずっと最後まで波があって、陣痛の感覚自体はどんどん短くなってくるんですけど、本当生まれる直前まで痛い時と痛くない時っていうのが絶対あるんですね。本当お産の直前とかにはそれがもう 1,2 分とかの感覚にはなってるんですけど、ただ間には絶対休みがあります。なのでそういうタイミングで水飲むって渡してもらったりとかすると結構助かるんじゃないかなって思います。あとなかなかお産が進まない時はですねこう歩いてみたりとか、お腹痛いのにそんなことすんのって思うかもしれないんですけど、スクワットしてみたりとかこうねちょっと体をゆらゆら動かしたりとか、赤ちゃん下に降りてこいみたいなこうで動作をしていると結構お産が進んできたりすることがあるので、なるべくこうお産をスムーズにしたいなという方はですね、陣痛が結構本格的に来てからもあんまり寝たきりにはならない方がいいかなと思いますね。そんな感じで分娩第一期を乗り越えました、子宮口が10センチ全開になりましたってなると、そこから先は分娩第二期と言われます。第二期っていうのは子宮口が全部開いてから赤ちゃんが生まれるまでのことを分娩第二期と言って、まあ、これは初めてのお産の方でだいたい 2,3 時間、計算婦さんはその半分ぐらいというふうに言われますけれど、まあ、こう子宮口が全部開いて、例えばその医療機関が陣痛の間過ごす部屋とお産をする分娩
室が分かれているようなお部屋の場合には、子宮口が全部開いてそろそろお産が近いですねっていう状態になると、まあ、陣痛室とかね言われますけど、そのお部屋から分娩室に移動をするというような形が多いです。 LDR とか言ってその陣痛中に過ごすお部屋とお産をする部屋が合体している医療機関もあったりするんですけど、まあ、それは医療機関によって様々なんですが、移動をする場合もあります。でこの頃になるともう陣痛の間隔は結構狭まっていて、 1,2 分おきぐらいに結構大きなね陣痛が来るようになってくるかと思います。でこの頃になってようやくこうね息むっていうことをし始めます。10センチになるまでの間はこう、ね、どんなに息みたいこう踏ん張りたい気持ちがあったとしても息み逃しって言って力入るので我慢しなきゃいけないんですね。なのでこうはーって息を吐いたりしてこう力を入れないようにするって努力をするんですけど、分娩台に登ったらもうしっかりこうふんと踏ん張って実際に産むぞというね動作を取るようになってくるわけです。でよくあのこう息み方の呼吸法としてヒッヒッフーっていうのがあると思うんですけど、あのヒッヒッフーはね正直私は一回も使ったことがないです。多分医療機関で使うとこそんなにあるのかなと思うんですけど、まあ病院の中にはあるのかもしれないけど私はやったことないです。大体私が医療機関でしていた呼吸法って言ったら、まあ、こう痛くなってきそうだなと思ったら2回ぐらい深呼吸して吸って吐いて吸って吐いてでして、次に大きく吸ってで一番痛い時こう陣痛のピークだなっていうところに合わせてうーって吸った後にふんってこうね歯を食いしばって息を止めて目は開いてうんって踏ん張るっていうことをしていました。まあ、ただこの呼吸法っていうのは結構そのお産を取る助産師とかがその場その場で声をかけてくれます。あのなんとかさんじゃあ吸ってください吐いてください吸ってください吐いてください、じゃ次大きく吸って次止めてうんと踏ん張ってみてくださいとかね、そういう風にこう声かけをしてくれるので、その助産師のガイドに沿ってやってもらえればね、そんなにあの練習とかは大きく必要なものではなかったりするのかなと思いますけど、まあでもその時にもこう深呼吸をねしたりとか、あんまりパニックにならずに落ち着いて医療スタッフの指示を聞きながら吸って吐いて吸って吐いて力入れてっていうその動作を、ね、落ち着いて取るっていうのは非常に大事だったりするので、まあ、きちんと落ち着いて深呼吸しようっていうことは思っといてもらうといいかもしれないですね。で分娩台でもしお産をするときはですね、なるべくこう背中が反らないようにこうまん丸になっていただいて、こう自分のおへそを覗き込むような感じでふんと踏ん張っていただくと、こう結構込めている力が赤ちゃんが進んでくる方にねきちんと働くようになることがあったりするので、お腹を丸めて踏ん張るんだなということをぜひ覚えておいてもらうといいかなと思います。もしパートナーの方とかが立ち会い出産されたりする場合にはですね、その息む時の体勢とかをちょっとお手伝いしてもらったりすると助かる場面も多くって、結構こう頭をふんって持ち上げてうーって踏ん張ったりすると結構この辺が疲れてきたりするので、ちょっとこう枕を持ち上げてあげたりとかね、そんなサポートをしてもいいかもしれません。でこう分娩台の上でうんと踏ん張って、赤ちゃんの頭がこう出てくる時になると助産師の方から、じゃあここからは息むのはやめてはっはっはっていうようなこう短い呼吸に変えてくださいっていう風なね声かけがあったりすると思います。そういう風に言われたらこうねうんって入れていた力を抜いて、もうね握っていたレバーとかも離して口を大きく開いてはーとかふーとかね言いながら息を吐いて力を抜くっていうことをしてあげてください。でそうすると無事に赤ちゃんがおやっと生まれてきまして、出産ということになるわけなんですね。でその後は後産といってお腹の中にあった胎盤ですね、赤ちゃんに栄養をあげていた胎盤っていう臓器が外に出てきて分娩出産は終了ということになっていきます。でお産の時にもしこう自然に切れた傷とかがねあったりする場合には、その傷をちょっと縫うような処置をすることがあったりとか、あとは膣の内側とかね自然にこう切れてしまったところがないかなとか診察を受けたりして、で分娩から約2時間ぐらいはそのお産をした場所で様子を観察するっていう医療機関が多いかなと思います。でも産後2時間ぐらいまでが結構こう出血とか起こりやすかったりして、お母さんの状態をね注意深く見ている必要がある時間だったりもするので、その間お母さんの体に何も異常がないことが確認できたら、まあ、その入院をするベッドの方で休むという流れになっていく病院が多いんじゃないかなと思います。で近日分娩の場合はですね、その後だいたい 4,5 日ぐらいは入院っていう形になることが多いかなと思います。この日数も結構医療機関によってばらつきはあるんですけれども、まあ、その後入院期間の間に、授乳とかを始めていったりとか育児の技術の練習をしたりして 4,5 日で退院という形が多いかなと思っております。で医療機関によってはカンガルーケアとか早期母子接触って言ったりしますけど、生まれてすぐの
の赤ちゃんをですね、お母さんのお胸の上に直接抱っこをして、お赤ちゃんと対面する時間をねきちんと作ってくれる病院さんもあったりしますし、できるところでは産後すぐから授乳ですね、できるようにサポートしてくれるところもあったりします。その分娩室の中でどういうケアができるかっていうのは結構医療機関や産院によって異なってくることも多いので、そのあたりの細かいところはぜひご自分のお産される場所で確認をしていただけたらと思います。それからもし立ち会いの出産をねされる場合には、生まれた瞬間の赤ちゃんの様子とかですね、パートナーさんとかが写真とかビデオとかにね収めておいてもらえると、後から振り返ったりすることもできたりするので、その病院の規則とかで撮影録画が OK だったりする場所では、そんな記録を残してもいいかもしれません。でこういったこう様々な要望ですね、お産に関する要望っていうのをまとめたものがバースプランっていうものがあったりします。よく妊婦検診中にね、医療機関とか産院でもバースプラン書いてみてくださいねなんていうふうに言われたりすると思うんですけど、お産のプランで何ができるのかそもそも分かりませんっていう方も多いんじゃないかなと思います。バースプランっていうのはですね、まずはそのお産をどんなお産にしたいのかっていうことをまず考えてみるのがいいかなと思います。例えば立ち会い出産とかを望んでいなくって、自分一人でお産に集中して産みたいとか、あとはこうパートナーさんとかが立ち会われたりする場合には、こうパートナーとコミュニケーションをよくとって協力し合いながら産みたいとか、なんかそういう、こうトータルして自分がどういうお産にしたいのかっていうことを考えてみてもいいと思いますし、あとはその陣痛とかがある最中にですね、自分がどんなことができたらリラックスできそうかなっていうのを考えてみるのもいいと思うんですけど、例えば音楽が好きな方だったら、自分のこう気分が上がりそうな曲とかリラックスできそうな音楽を聴けるような iPhone だったりとか、なんかそういうものを持ってきて準備をしてるっていう方もいたりしますし、あとはそうだな、アロマとかもともと好きだったりする方なんかはリラックスできるようなアロマを持ってきてですね、アロマのディフューザーとかは病院では使えなかったりすることが多いですけど、例えばこうハンカチとかそういったものにこうオイルを少し垂らして、こう匂いがちょっとこう届くような感じに置いておいたりとかっていうことをする方もいたりしますよね。あとはこれは、ね、もし私が将来お産をするなら絶対やりたいことなんですけど、お産の最中動画撮りたいんですね私なので、このお産の最中に動画できちんと記録に残したいですとか、そういうのも立派なバースプランですよね。あとは産院によっては、上のお子さんパートナーだけじゃなくって、そのご兄弟の立ち会いもさせてくれる場所もあったりするので、そのご兄弟の立ち会いをしてほしいとか、へその緒をこうね切るんですけど、赤ちゃん生まれた後ってへその緒切るんですけど、へその緒を切るっていう作業をパートナーにやらせてくれる場所もあったりするんですよ。これはね結構医療機関によってかなり異なるんですけど、そういう風にやらせてもらえるところではそれを希望してもいいかもしれないですし、あとはなんだろうな、私が聞いたことあるのは産声を絶対録音したいとか、あと胎盤を絶対見たいとか結構ありますね。胎盤って不思議な臓器で、赤ちゃんを育てるために体の中に新しくこう自然発生的に勝手に作られて、でお産が終わると子宮の中に今まではきちんとピッとくっついていたのに、赤ちゃんが生まれたらその子宮の中から胎盤が勝手にペロンと剥がれて膣から出てくるわけですよ。よくできた臓器だなって思うんですけど、そんなね赤ちゃんを10ヶ月かけて育ててくれた胎盤をきちんとこの目で拝みたいというねお母さんも結構多かったりするので、胎盤ってこうバースプランとかで伝えててもらえるとちゃんと見せたりできるんですけど、特に言われなければすぐにこうねしまっちゃったりすることもあるので、胎盤見たいですとかいう風に希望する方もいたりして、中にはね写真撮ったりする方もいたりするんですよね。パートナーさんとかがすごい血とかそういうこうちょっとグロいものが苦手な方とかはもうちょっと私はいいですみたいな感じで断る方とかも多かったですけど、そんな風に自分がお産にどんな心構えで臨みたいかとか、トータルしてみた時にどういう雰囲気のお産にしたいかとか、それこそスタッフに優しく励ましてほしい、もしくはこうスポーツマンシップでどんどん鼓舞してほしいとか、なんかそういうこう声かけの希望とかでもいいと思うんですけど、とにかくこうどういうお産にしたいか、トータルしてみた時にどういう雰囲気のお産にしたいか、自分が取り入れたいケアはどんなことかっていうのを考えてみるっていうのがいいかなと思います。そのバースプランを考えてみた時に、その医療機関の状況などによってこれはできます、これはできませんっていうものもあったりするかもしれないんですけど、行ってみるだけ、相談してみるだけだったらただなので、やってみたいことがあれば一旦スタッフに相談してみるっていうのがいい方法かなと思います。
はい、ということでお話をしていたらですね、だいぶ長くなってしまったので、お産の流れの帝王切開バージョンと、あとお産の時に受けるかもしれない医療処置っていうことについてはちょっとまた次の動画でお話をさせてもらえたらと思いますので、また引き続きご覧いただけたらと思います。それではこの動画良かったぞという方はぜひ高評価お願いします。そしてこの両親学級シリーズはこれから先も何本か動画上がっていきますので、他の動画も見てみようかなという方はチャンネル登録をして待ってていただけると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。せーのでせーのタブー、おとりさてもっと気軽にオープンに語り合おう。セレケーション。